私は東北大学には博士課程の学生として下平研究室というところに入れてもらいました。それで私は基礎的な材料科学の勉強をする研究をする研究者になりたいと思っていました。もう近県ではすごくよく勉強しました。それからね、もう一つはものすごくよく実験しました。もうね、なんとかいいテーマ探そうと思ってね、もう周期表の中のほとんどの元素、毒でない元素は全部手で触ったぐらい、もう研究しましたね。まあそんな思い出がありますね。それで富士通研究所に採用してもらいました。永久磁石の研究テーマが与えられたんですね。特殊なスイッチに使う、サマリウムコバルト磁石の研究ですね。それを改良 しなさいということですね。こうどんどん考えたんですけどね、いいアイデア出てこないんですね。 でもね、これはね、絶対社会のためになると思っていました。でそんな時にね、私あるシンポジウムに出席したんですね。そしたらその時の最初の発表者の浜野正明さんという方ですね。この方もね、近県の出身なんです。その人が、木土類鉄のなぜ磁石にならないか原理的に説明してくださったんですね。そしてその時ふと私アイデア浮かびましてですね、そしたらカーボンとかボロンとかですね、原子半径が小さい元素をこういった化合物に入れてやれば、光子間にこれらの元素が入ってですね、そして原子間距離を広げて、そして共磁性が安定になるんではないかと思いました。次の日からすぐ実験したんですね。でね、あらゆる気取りを、いろんな気取りをいろいろ実験をしました。比較的早くね、ネオジム鉄ボロンに到達するんですね。世界最強の磁石ですね。それができたんですね。本当に嬉しかったですね。この磁石の工業化、あるいは量産化を進めました。それからその後ですね、この磁石の欠点である耐熱性の改良なんかもやりました。ますますこのネオジム磁石の需要は伸びてまして、ハイブリッドカーとか電気自動車、エアコン、エレベーター、風力発電とどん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 需要が伸びてきましてですね、もう世界で生産量が1年間に10万トンっていうぐらいの量になったんですね。これはね、ものすごい大量、磁石としては大量の生産量ですね。それだけたくさん生産されるということは、これはね、やっぱり社会に役に立っているということですから、社会に、自分のやったことが、研究が社会に役に立っているっていうのは非常に嬉しいことですね。近県100周年はですね、1916年の本田先生たちによる KS 光の発明から始まるんですね。その KS 光は世界最強の磁石でした。で、近県100周年目の2016年、多分ね、今最強の磁石、ネオジム磁石はその時も最強磁石だと思うんですね。100周年目で、近県で勉強した私がその研究を成功させたということはね、なんか近県との非常に強いつながりを感じるとともに、近県で勉強したことをね、非常に誇りに思っております。若い人たちに申し上げたいことはね、一番研究で大事なことは、社会が何を求めているかと、本当に何を求めているかということをつかむことだと思うんですね。あるいは基礎研究でもですね、社会が本当にそれを明らかにすることを求めているのかということを問い直していただいてですね、研究をテーマを見つけていただきたい。それがまず第一ですね。アイデア、一生懸命考えてアイデアを出していただく。そしてね、いい研究テーマといいアイデアが見つかったらね、すごく成功率が上がりますね。社会に役に立つためのっていう研究ができたらね、本当に嬉しいということをね、考えて一生懸命頑張っていただきたいと思います。